こんにちは、エバトタケシです。今回は口数が少ない自分はダメなのかというテーマでお話ししていきたいと思います。機嫌が悪いとは不満があるということです。自分の思い通りに言っていないことがあって気分が悪くなっているということです。うまくいっていないことがあって不機嫌になっているのだから、自分の機嫌を良くするためにはうまくいっていないことをうまくいかせるための行動を起こす必要があります。褒められたいのに褒められないとなった時、自分で自分を褒めてあげることで不満を解消することができます。自分が成長することで周りにポジティブな影響を与えられるようになろう、今は自分にできることをコツコツとやっていこうと決めることで、不機嫌な自分から抜け出すための一歩を踏み出すことができます。私たちは欲しいものを持っていない、欲しい結果を得ていないとイライラするから、自分を満たすための行動を起こすことができるようになります。私たちは自分の思った通りに幸せになっていないと不満になるから、もっと自分を幸せにしたいと行動を起こすことができるようになります。不満とかイライラという不快感は、自分を成長させるため、自分を満たすため、自分を幸せにするために必要な感情です。不機嫌な状態から抜け出すためには、うまくいっていないものをうまくいかせる必要があります。うまくいっていないものをうまくいかせるためにはある程度の時間がかかります。例えば仕事で成功していない自分に不満を感じている人は、自分の機嫌を取るために仕事で成功する必要があります。仕事で成功するためには自分の実力を伸ばすための時間が必要になります。俺は成功したいんだと思った瞬間に、その結果を手に入れられるわけではありません。自分の望んだ結果を手に入れるためには、コツコツと努力を積み重ねていく必要があります。しかし世の中には、そのような長い時間をかけて自分の機嫌を取ることができない人がいます。不満になると、俺は今すぐ楽になりたいんだとなる人がいます。自分で自分の機嫌を取ることができない人は、他人を使って自分の機嫌を取るようになります。そのような人が手っ取り早く自分を気持ちよくさせるために採用する方法は、他人の批判をすることです。他人のダメなところを見つけて責めることで、お前より俺の方が上だという優越感を得ようとします。他人の批判をして自分の機嫌を取る人は、常に他人の荒探しをしています。自分の方が上だという優越感を得るために、常にお前のここがダメだ、お前のこういうところがバカなんだよという機会を狙っています。そのような人が身近にいると、下手に言葉を発することができなくなります。なぜなら、自分が話すと、ほらお前のそういうところがダメなんだよと相手に攻撃させる機会を与えてしまうからです。この人には何を言っても批判されると分かっていたら、黙っていた方がいいな、自分の意見は言わない方がいいなとなるのは当然のことです。何を言っても文句を言われるという環境にいると、だんだんと無口になっていきます。攻撃されないために口数を減らすようになります。無口な性格というのは、攻撃的な人から自分を守るために形成された対人関係スキルです。なので、無口な私はダメな人間だと自分を責める必要はありません。私には無口という技術があるから、これまで生き延びることができたんだと誇りを持ってほしいと思います。無口な性格というのは自分を守るためのスキルなので、大切に持ち続けていきましょう。私もこの人には何を言っても批判されると分かった時は、黙っていた方がいいなとなります。自分を守るために無口な性格というスキルを使います。無口な性格というのはとても使える技術です。しかし、それだけに頼ってしまうと問題が発生します。すべての人に対して
無口な性格というスキルを使うと、誰にも分かってもらえなくて寂しいという問題が発生します。なので私は無口な性格というスキルを使いすぎて孤独になっているなと思う人は、そのままの自分を否定してこない安全な人を見つけて、少しずつでも自分の言いたいことを言う練習をしていってほしいと思います。攻撃されないために口数を減らすというのも、心のつながりを感じるために言いたいことを言って自分を知ってもらうというのもスキルです。自分の感じたことを言うというのはスキルなのだから、練習すれば必ず上達していきます。ということで、私は攻撃的な人から自分を守るために無口な性格というスキルを十分に磨くことができた。だから次は自分を否定してこない安全な人を見極めるスキルを身につけていこう。そのままの自分を受け入れてくれる人に自分の思ったことを伝える練習をしていこう。心のつながりを感じるためにおしゃべりな性格というスキルを磨いていこう。とワクワクしていってほしいと思います。この人の前では無口な性格を使った方がいいな。この人の前ではおしゃべりな性格になっても大丈夫そうだな。と使い分けられるようになっていきましょう。